続いてはですね、紅白出てほしかったアーティスト千葉から見てた須田健也さんの、バルーン須田健也さんので、これはもう メドレーにしようと、3曲メドレーお届けしたいと、まあ、レディーネ、キャンベル、そしてシャルル、ちょっとやったことない、イメージメドレーなんかちょっとイメージはしてるんだけど、ぶっつけ本番でやってみたいと思います。レディーネがいきますね。生きる仕草がこうも簡単に醜く映るのはどうして、ひた隠すうれた熱情もさらけ出してしまいたいような、キャンベルね。ねえ、描いてた日々の幸せとはこうやって、ただ時が過ぎるのを待ってることだっけ、味気ないような抱き合ったって愛しいは触れられない、今だ今だこの風景にさまよっているんだ、何もないよさ連れ去ってくれ、この日々を抜け出したい、今だ今だこの幽霊のような毎日だ。さよならはあなたから言った、それなのに頬濡らしてしまうの、そうやって昨日のことも消してしまうならもういいよ、笑って空っぽでよ、それでいつか深い青で満たしたのならどうだろう、こんな風に悩めるのかな、愛を歌って雲の上濁り消えては見えない、いやいやいや、遠く描いてた日々を語って夜の胸いがみ合って切り行かない、いないいないいな、笑い合ってさよなら、きっと分かっていた、騙し合うなんて馬鹿らしいよな、ずっと迷っていた、ほらね僕らは変われないそうなの、互いのせいで今があるのに、愛を歌って恋を語って愛を歌って雲の上濁り切っては見えない、いやいやいや、日に日に増えていた後悔を語って俺の胸語って俺の胸、笑い合ってさよなら、思ってたのと違った。